はいどうもマグマグマグロンと申しまーす。はい、もう今はね、実際はもう10月2日になっているんですが、12時を過ぎたところでございます。今回は、9月30日水曜日の分のお知らせを読んでいきたいと思います。だいぶ遅いですが申し訳ございません。12時過ぎて初めてね、ちょっと時間が取れるって感じですね、最近ね。申し訳ない。じゃあまず前回の結果からいきましょう。皆さん、リーグランキングイベントどうでした？マグはですね、このご覧の通り最後のスペインリーグまで終わりませんでした。結局6リーグしかね、遊べなかったですね。結局土日にね、結局やらなかったってのもね、大きかったかもしれないですね。せめてね、全部1回は回したかったですね。じゃあ下から順々に見ていきましょう。オランダリーグ報酬なし、48,000点、5,000。前回もね、下の方のリーグの方がね、報酬もらえてないんですよね。まあ、これはしょうがない。じゃあ次。イタリアリーグ。これ結構なんか点数高いですね。57,230点で688位。よし、これで、ビブス2つゲット。まあ、このね、ビブスが欲しいわけですからね、1枚でも多く手に入れたいところですけれども。57,000もいってると結構、あれですね、もらえるんですね。じゃあ次、フランスリーグは54,413点。1,353位。ああ、まあ1個か。3桁乗れば2つなんだね。サクサクいきます。次は一番点数が高いのがこれですね。ポルトガル62,000点。いやいや、すごい数字を叩き出しましたが、これはどうです？ 41!2 桁順位までいきましたね。62,000点までいくと、こんなにもらえるんですね。あ、なるほどね。6。あ、でもそっから先は16位以内なんだ。あー、なるほどね。なかなかシビアですね。まあでも、初めてこんなにもらったかもしれないですね。いや、いいですね。2桁順位は初めて。6万点が超えてくるあたりが、この2桁順位なのかもしれないですね。ってことは、じゃあ他はそんなに期待できないかな。じゃあ、イングランド、55,000ですけれども。1,217位、3桁にもいかなかったですね。ただ1個はゲットしました。まあ、全試合ジャイ切りパターンであれば全部1個はもらえそうですね。5万点超えるぐらいだったらいいんじゃないですかね。こちらはおっと3桁いきました。814位。54,000点と点数は同じなんですが、上の方に行けば行くほどなかなか難しく、あ、簡単になってくるのかな、逆に。1万点減らすのも容易ですからね。はい、というわけで以上マグのリーグランキングイベントでした。皆さんは一体いくつビブスゲットできましたでしょうか。ね、ちょっとね、非常にめんどくさいイベントなんですが、それでもね、じっくりやってね、ビブスゲットしていきましょうよね。というわけで、今回ね、ビブスをね、ゲットしたせいでね、全然ね、実はね、とつってないんですよね。コルテバ。数字が上がっちゃうからね、こういう選手とかを、こうやって限界突破してないんですよね。ほら、しっかりとね、5体揃ってるんですけど、なかなかね、これをごとするチャンスがなくてですね。数字上がっちゃいけないんですもん、だってね。だからなかなかこういうのもとつれなかったんですが、まあ、これは動画外でしれっとやっておきます。あまり重要じゃないんでね、ここはね。はい、というわけで、これが先週までのイベントのおさらいでした。じゃあ、読んでいきましょう。お知らせ。まず、今週のお知らせの前に、どこだったかな？あ、まず先これですかね。本日よりエントリー開始、ミッションで星4監督ゲット、第23回 SWCC の開催。今回はまだエントリーなので、実際に行われるのは10月7日なので来週からですね。まだ今週はこれに備えて、選手育成しておきましょうと、そういうシーズンですね。ただ、こちら、監督、ファンバイク監督がもらえる、ロッテルダムスタイル会っていうのがね、手に入るんでね、焼き増しばっかりじゃなくてさ、今、監督をやってて、まだ、サカツクに登場してない監督さんいらっしゃるんじゃないでしょうかね。そっちもね、先に監督として使えるようにしてほしいですよね。マグはね、散々言ってるんですけど、結局、エメリーは監督としてこれ使えないまま終わりましたよ。アルテタはいつね、待ってます、アルテタ。はい、というわけでね、監督のファンバイクに関してはまた次回
お伝えしたいなと思います。次回はなんとなく更新の内容が薄そうな気がするのだからね、次回に回したいと思います。で、次こちら書いてありますね。今週のやること、ででん、ツアーやりましょう。というわけで、クロアチア新星4監督ダミッチ登場、ワールドツアーヨーロッパということで、今週はツアーをね、ガンガン回しましょう。まずはね、ちょっと今上にうっすらとの字がね出てるんですけど、お金なくなってきちゃってるんでね、やっぱアリーナをね、維持するのにお金がかかるんですね。まずは一番高くても18万っていうのが先日2つあるぐらいで、あとは16万なので、やっぱね、こう選手対戦相手を絞りたいんでね、対戦相手をコロコロ変えちゃうんですよね。だいたいね、今回のリーグランキングイベントの逆ですね。対戦相手の数字が1万低くなるまで待つって感じなんで、もうガンガン相手をね、変更してるので、お金がないんですよ、お金が。だからね、こういうツアーはね、ちょっとお金稼ぎにはもってこいなんで、ツアーガンガンやりたいと思います。で、今回は、新星4監督のダミッチが登場ということで、ダミッツァ見ていきましょう。はい、こちら、顔似てます。クロアチア監督のダミッチ。サカツク名ではダミッチなんですが、モデルはズラトコ・ダリッチ監督さんでございます。2017年から、クロアチア代表監督を務めているんですが、まあ有名なところで言えば、前回のワールドカップ、2018年のワールドカップで、クロアチアは準優勝に輝いています。つまり、ワールドカップで準優勝の監督でございます。いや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 、正直に言わせていただいていいでしょうかね。正直に。ね。マグは優勝争いの、優勝予想の中にクロアチアは入れてません。正直言って入れてません。ね。だからね、まあ、結果的に準優勝にはなったけれども、前評判はそんなに高かったかなっていうのが、正直な感想です。確かに同じね、予選グループの中にね、アイスランドがいたんですね。で、アイスランドって言えば、まあ、バイキングクラップで話題になったユーロの後だったんで、アイスランドがね、突破すんじゃないかみたいなのがね、ちょっとね、あったんですよね。ワールドカップでも旋風を巻き起こすんじゃないかっていうことでね、アイスランドにも一定の評価があったんですよね。だったんですが、ね、アイスランドは最下位でした。まあ、順当に。アルゼンチンにね、クロアチアは勝ったんだよね。だからね、それでなんかもう流れ変わりましたよね。正直言って、アルゼンチン対クロアチアの時に、正直クロアチア勝つとは思ってなかったです。それも試合内容も圧倒して勝ってたんで、あ、こんな強いんだっていうのはね、正直なところでした。まあちょっとアルゼンチンはね、前回のアルゼンチン弱かったんですよね。南米予選もギリギリで通過したぐらい、メッシのハットトリックでギリギリに通過したぐらいだったんで、まあ、ちょっとアルゼンチンの評価は最初から低かったっちゃ低かったんだけども、まあね、そうは言ってもメッシでしたからね。何が起きるか分かんないと思ってたんですけども、あんなになるとは。まあ、その時の監督さんです。ボノサンナ・バトレニ。まあ、意味は分かりませんけれども。バトレニっていうのがね、炎の男とかそんな感じだよね。炎の男って言ったら、ね、やっぱり、松木安太郎。いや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 、そんな話しちゃうとまた長くなるから。長くなるから。ね。じゃあ、今回の、フォーメーションは、433。4213ですね。4123にも見えるんですね。なんですが、実際、オリジナルというか、なんていうの、こういうの。オリジナルフォーメーションは4213でいいと思います。では、じゃあちょっと、当時、準優勝した時のメンバー、クロアチアのメンバーを下から行ってみたいと思います。ゴールキーパーがスバシッチ。左サイドが、マトリニッチ。で、右サイドバックがブルサリコ。なんですけど、右サイドブルサリコが C になってる？ C は何？バランスサイドバックだそうです。でも今回、ブルサリコはカード化されてない。あ、星5化されてないですね。で、センターバック、センターバックはビダと、ロブレン。まあ、ビダっていう選手の方が、マグはね、ちょっとね、印象深いですね。今回、星5になってるのはロブレンの方なんですが、当時のね、金髪でね、ちょっとこう、なんていうの、オールバック的にさ、後ろで湯あいててね、ちょっとね、かっこよかったんですよね。なんかこう、冷酷なかっこよさっていうんですかね。なんかね、
なんかこうかっこいい悪役みたいな感じのタイプの人ね、なんですけど、このねビダがね非常に戦う男でしたね。だからロブレンはね正直不安だったんです。ワールドカップの時にねマグはねクロアチアが勝たない理由にねロブレンを挙げてるんですね、ビダロブレンの2バックなんだけど、マグはここロブレンじゃなくてチョルルカだったかな、そっちの方がいいんじゃないのって思ってんだけどね、まあロブレンの方が押されてたんですよね。確かに強いんだけどね、あの大ポカがあるんですよね、リバプールだっけロブレンで、ね、でなんかちょっとねそのイメージがあって、大ポカのイメージがねあって、ワールドカップでもやらかすんじゃないかっていう気がしてたし、あとクロアチアとかああいうね旧ユーゴスラビア圏内のチームってのはよくあるのが一発退場なんですよね。もう、まあ、カッとなっちゃうタイプの人が多いのか、ちょっとね一発レッドが怖いんですが、ロブレンもそういうタイプだったんでね、正直ワールドカップでやっちゃうんじゃないかっていう風に予想したのが大外れでした。はい、じゃあ次、ボランチなんですが、考えてみるとこのボランチはね、2人とも非常に有名な選手です。左が、ラキティッチ、右がモドリッチでございます。 B のところがモドリッチですね。で、トップ下が、クラマリッチになります。ただここがね、ブロゾビッチのアンカーになる時もあるんですが、確かね、ブロゾビッチを入れたバージョンでも、アンカーはラキティッチがやってたような気がします。ここら辺のね、この真ん中3人はね、組み合わせ次第で、どっち、3人誰でもアンカーになれるみたいな感じですね。その流れの中でモドリッチがアンカーになってる時もあるし、まあ、モドリッチの場合はロングパスもあるんで、アンカーでも全然できる。なんか、ピルロをアンカーに置いた時みたいな感じですよね。ラキティッチがやっても、モドリッチがやっても、アンカーは務まってたんで、ここの3人は流動的だったかなと思います。だから2ボランチでも1ボランチでもなんかこう もうどれでも対応できる、流れに試合の流れで変えられるみたいな、そういう感じでしたよね。だから逆にコバチッチが出れなかったぐらい、そうね、コバチッチがねベンチってのもねすごいよね。で、さらに右がレビッチで、センターフォワードがマンジュキッチでした。ちなみに本当はマンジュキッチは控えだったんですね。このチームのストライカーはカリニッチだっけ、カリニッチって名前いいんだよね。カリニッチが確かね、センターフォワードポストプレイヤーとして陣取ってたんですが、ちょっとねワールドカップ始まる時にですね、背中痛え、腰痛え、膝痛え、 なんか どれかなんかね延々と言ってね、練習をねなかなかまともにやらないんですね。まあこれに怒ったこの人がねなんだ全然やる気ねえのかと、もう国に帰れとばかりにね、カリニッチをね、追い出しちゃったんですね。これがね、正直これもあったからクロアチアは勝たないって思ったんです。ところが逆だったんですね。カリニッチを外したことでね、チームが一つにまとまるということで、どんだけ嫌われてたんでしょうか、カリニッチは。ね、で逆に真ん中マンジュキッチンだったんですけど、まあ、自分がゴールを取るよりはもう献身的に、もうくさびのプレイ、ポスト。とにかくね、ゴール前に飛び込むよりかは、とにかくもう汗かいてっていう感じの、もう献身的なプレーに努めたんですね、マンジュキッチが。だからね、セガの某サッカーゲーム、フッティスタのようにね、一人で5人抜きなんてするような選手じゃないんですよ、マンジュキッチって。ね、そんなこともありました。だからね、結局、マンジュキッチで大正解だったのかなっていうふうに思います。で、このクロアチアで結局、MVP だの、なんだの、取ったのは結局モドリッチなんですが、マグとしては確かね、この時のクロアチア最高のプレイヤーはモドリッチとはね、マグは言ってないんですね。左ウィングのペリシッチがこのクロアチアの中で一番活躍した人だと思っております。このね、ペリシッチね、これがねすごかった。なんかね、スーパーゴールもね決めてたしね、カットインシュートなんかはもうね恐ろしかったね。もう止められないしね、シュート打ってくるしね、ガンガン。だから A がほら、フィニッシャーになってるね。左ウィングがフィニッシャーになってるんですけど、これが多分そうですね。はい、というわけで。あ、ルカリニッチ入ってる。イベント限定星4選手で、今回、このフォーメーションコンボを、発生させることができる選手が、ワールドツアーの最初のボックスの中に入ってますので、ぜひ回しておいてください。まあ、この中には、まあ、先ほど言ったレギュラーのビダ、ブルサリコ、レビッチは
レギュラーで試合出てた人です。まあ、コバチッチはね、出れなかったんですけれども、ベンチだったんですけどもね。で、今言ったロブレ・カレニッチ。これがまあ、追い出された人ですね。ね、追い出されたのに、入ってるよね。ねえねえ、ダミッチさん。入ってるよね。大丈夫？ね、また追い出したりしない？はい、というわけで、以上、クロアチアのお話でした。一旦カット。はい、というわけで、やばいね、今回もまた喋りすぎてるね。気をつけよう。はい、というわけで、今回は、なんだっけ、東京ゲームショーかなんかで、サカツクの時間があったんですが、そこで、このアップデート、バージョン 3.2 の話が、ちらっと出てましたね。で、その中で、今回、新しい情報が、いつとは書いてないんだね。10月に予定しているだけですね。上位リーグが追加されます。マスターリーグ90とマスタースーパーカップ90が追加されるんですが、これが追加されることに関してはまあどうでもいいんです。基本的には枠が増えるかどうかが一番重要なんで、そこがね、どうなるか見ものですね。ぜひまた、選手枠増やしてほしいですね。で、もう一つ、アシスタントコーチ機能を追加。各デッキに監督をアシスタントコーチとしてセットできる機能を追加しますということで、まあ使われない監督だらけじゃないですかね。なのでそういう人たちがコーチとしてなんか別の能力を手に入れて、使えるってなると結構大きいんじゃないかなと思います。基本的に新しく引いた監督が必ずいい監督だったりするので、昔の監督がね、そのまま干されていくのもかわいそうなんで、まあこういうふうに、コーチとして使えるっていうのはいいんじゃないでしょうか。さらに今度は監督をスカウトできるチケットスカウトを新たに追加しますというので、これはチケットスカウトなのでガチャにはならないのかなとは思うんですが、今後はね、監督ごとつなんてのもあるんじゃないかななんてちょっと心配してます。覚えることがいっぱいになるとややこしいのよ。そしてそうなってくると新規がついてこれないのよね、本当に。だからあんまりいろんなものを追加するのもよしあし。はい、じゃあ次。スキル、能力、効果の調整ということで、なんかね、パスカットが発動しづらいっていうのがあったそうなので、発動機会を調整ということで、まあ、ボランチ、センターバック、サイドバック、ここら辺にパスカットが発動すればいいんですけどもね、どうなるんでしょうか。移籍特訓の使用が回収されます。移籍させる選手の選択や同じ移籍先への再移籍など、操作しやすいような最適化。帰国までの時間を短縮できるアイテムを新たに追加。さらに、ミッドフィルダーが、オフェンシブミッドフィルダー、さらにディフェンシブミッドフィルダーに変更と。ちょっとね、今、フォワードの上級移籍特訓が、シュート、ドリブル、ヘディングって3つになっちゃってるんでね。なかなか覚えてくれないんですよね。だからドリブルが下に下がってくれたのは、非常に嬉しいですね、これはね。で、さらに新規追加として、マークのスキルってのがあるのかな、じゃあ今後。まあそれもね、新しく追加されていくんじゃないかなと思います。スポンマーカーみたいなのがつくんでしょうかね。というわけで、バージョンアップです。おそらくバージョンアップのタイミングで、背景が変わるガチャが来るんじゃないかなと思うので、ね、そこがね、やっぱり、肝ですよね。というわけで、なんですか？いきなりもうワールドツアーの不具合があるんですか？すべての会話イベントが発生しない問題。ああ、ごめん、全部スキップしてる。わかんなかった。はい、というわけで、じゃあ今回のガチャ行きたいと思います。ザン。というわけでね、今回はクロアチアの選手が多いスーパースターフェスとなっております。フェスなんでね、選手の能力は非常に高い選手たちとなっております。強烈なミドルシュートと高精度のパス、前に運ぶドリブルに加え、的確な読みを生かした守備など、ミッドフィルダーに求められる要素を全て高い次元で持っており、攻守に貢献できるルカ・モドリッチが登場ということで、まあ今回のね、クロアチアでやっぱり一番すごいのはモドリッチになるんでしょうね。さらにはラキティッチも入っているし、先ほど言った、マグはね、このクロアチアの活躍のはね、モドリッチよりマグはね、このペリシッチがいたからなんじゃないかっていう風に勝手に思っておるわけですけども、このペリシッチも入っておりますね。では、しかも、出現率は 10% なので非常に高いですね。しかも闇ではありません。かなりね、絞られているので、じゃあちょっとそっち見ようよ。
はい、というわけで、こちらですね。おお、なんか走ってる走ってる、走ってるシーンは今ので終わり。はい、というわけで、じゃあこうね、闇深くないんですね。クロアチアの5選手しか出ない、さらに 10%、かなり非常これは高いので、こっちにね照準を合わせるっていう選択もいいと思います。まあガチ勢の方たちはもうこれ絶対もうご突したいんでしょう、していると思います。ただ、先にじゃあ言っておきたいと思います。今まで、マグは30連ずつここ最近引いてきました。その理由としては、まあよくマグがねちょっと動画内で使うフレーズなんですが、まあこの選手にピンときたら引いたらいいですっていう、そういう話です。マグはその世代バッチリだったので、シャビ・プジョルのための30連行いました。さらに、コロンビアのイギータとバルデラマのための30連もやりました。これはもう完全にマグの世代ドンピシャなんです。好きな選手たちなので引きました。ちょっとね、年代的には古すぎるかなって思います。なので、若い人とかはね、おそらく、まあ、シャビ・プジョルはバルセロナ好きが多いでしょうから、そっちで引いたケースはあるかもしれないけど、イギータ・バルデラマって言われても知らんっていう人たちはね多かったと思います。なので、このクロアチアの人たちはね2018年のワールドカップ準優勝なんで、ついこの間ですから、10代20代の方にとってみたらもう一番ここの時期がね、もう記憶に新しいはずですし、記憶も深いと思います。なのでここら辺の選手たち狙ってもいいと思います。なのでこの選手たちにピンときたら、中にはねモドリッチ大好きっていう人はいると思うのでね、そういう人たちは行っちゃっていいと思います。なかなか素晴らしいガチャになっています。ただマグは引きませんというわけで、ね、そういう引かない宣言をただしただけでございます。ちょっとね、シャビ・プジョル、イギータ・バルデラマやっちゃったんでね、今3万1000しかないので、次に来る背景の変わるガチャが間違いなく来る。そしてそのタイミングはおそらくバージョンアップの時だと思います。まああくまでも推測ではあるんですが、可能性としては SWCC 後かなっていうふうに思ってます。なので2週間まだ時間があるので、その間に3万6000まで貯まることはないね。ね、まあでもバージョンアップの時に確かあの GB を配りますって確か東京ゲームショーの時に言ってるんで、ログインボーナスいっぱいあるって言ってたんで、そこで多分貯まるんじゃないかなと思います。なのでマグはここをぐっと我慢します。まああまりね、今あんだけ散々クロアチアのことを語っておきながら、そんなモドリッチラキティッチが好きってわけではないっていうね、ね、ちょっとねひどい話でした。でちょっと一人ずつ見てみましょう。なのでこの世代もうバシッてハマる人たちは引いていいと思います。まずゴールキーパー、ダニエル・スバシッチ、なかなかいい選手でしたねこの人もね。飛び出し系はあるのかな、飛び出し系はないんだ。あ、まあゴールキーパーとしては普通かもしれないですね。なんかね、付加価値のあるゴールキーパーの方がいいですよね。ハズレかな、申し訳ないけど。次デアン・ロブレン、強肩ついてろ強肩ついてろ強肩ついてろ、あ、ついてない、お、これはいいじゃないですか。でさらに、バッファロータックルもついているので、ロブレンはなかなかいい選手だと思います。これは引いてもいいんじゃないでしょうかね。当たりだと思います。次は、ボランチになっちゃってるんですね。イヴァン・ラキティッチ、まあボランチですね、インサイドハーフで、こちらはラキティッチは、あ、2つついてますね。あ、これはダブルで、上がるので、これは当たりの選手になりますね。ラキティッチの方が引いた方がいいかな。で今回の目玉、モドリッチ選手になります。あ、ゴールに特化しちゃってんだね。フリーキックの名手になってますね。で、能力はバーストロングシュートが1本だけですね。後ろはついてないんですね。まあでも、5突すれば1万1000ということで、単純なね、数値は非常に高くなっております。まあ、あんまりシュートってイメージはあまりないんですが、こっちもインサイドハーフなんですね。インサイドハーフ、インサイドハーフで並ばせるボランチコンビでもいいんじゃないでしょうか。まあ、モドリッチをね、トップ下で使うか、ボランチで使うか、両方とも赤なので、
どちらでも構わないとは思うんですが、マグとしてはまあモドリッチは CM って感じですよね。セントラルミッドフィルダーって感じですかね。真ん中。まあモドリッチも当たりだと思います。で最後マグ一押しのイヴァン・ペリシッチなんですが、どうです？あ、一応ブースタードリブルはついてるんですね。ただシュートに関してはついてない。うん、まあこんなもんでしょう。ね、まあまあでもブースタードリブルついてただけまだいいんじゃないでしょうかね。ってことは外れはキーパーだけかな。それ以外は全員当たりですね。あ、なかなかいいガチャなんじゃないでしょうか。はい、というわけで以上でした。これでどう？10分というわけでね、マグはこうぐっと我慢してハーフアニバーサリー背景変わりガチャで勝負をかけたいと思います。ちなみに、ここは、10% なのでこっちの方が排出率は高いと思います。で、あの背景が変わるガチャってのは基本的に、ね、11人ぐらいいるので闇が深いです。さらに引く確率は 5% っていうことなので、今回のガチャよりも当たらないんですよね。ただ今までの傾向と対策で言わせていただくと、100連で必ず誰かを選べるっていうパターンがあるので、マグはねそっちを期待して背景変わりガチャ待ちたいと思います。さあ誰になるんでしょうかね。楽しみ。よし、というわけで今回はこんな感じです。今回の動画良かったという方はコメント、高評価、チャンネル登録していただけますとマグの動画作りの励みになります。よろしくお願いします。さあというわけで1ヶ月経ちました。オールマイティトツカード、トツアイテムゲットしました。さあそれを使うのは今回クリスティアーノ・ロナウドです。いよいよ3トツ。いやー長いなー長いなー。はい、こちら3トツ目のアイテム使いたいと思います。ザン。マグがね、そのいっぱいね、あのガチャ引きまくって星5の選手がいっぱいいてね、売りまくれるんだったら3凸目もね、あの800ゴールドコインで買っちゃってもいいんだけどもね、そうそうたまらないんでね、月にね500貯めるのがよぼやっとよ。で、今回なんですが旧ロナウド使わねえってことで足しちゃおうと思ってます。正直言ってね、あの1718シーズンのクリスティアーノ・ロナウドはもう使ってないっす。このままベンチで、あ、ベンチじゃないや、この、選手枠をね、一枠使うんだったら、足しちゃおうということにしました。これでじゃあ一気に4突いきたいと思います。ごめんね、旧ロナウド。はい、というわけでこれで4突まで行きました。なので、来月じゃないね、もう今月だね。10月の下旬にまた、トツアイテムを手に入れて、いよいよクリスティアーノ・ロナウドが5凸することになります。で、これで、いいんですが、10月中旬あたりにその来るガチャがあるじゃないですか。背景変わりガチャが必ずあると、マグは信じております。あ、1万いかなかった。おー、でも9992。というわけで、次のね、凸アイテムを使うのは、その時引いたガチャ。まあ、誰なんでしょうかね。わかんないですけど、アンリだったらいいな。アンリガチャだったらいいな。ね、というわけで、ね、もしそうだったら、まあ、次はその人になるのかなと思います。ただね、旧誰々っていうのが、今回のクリスティアーノ・ロナウドみたいに、持ってる選手がいるんですね。なので、そうなると、1凸、2凸はアイテム。3凸、4凸はアイテム。で、もう一つを、旧選手で補えるんだったら、2ヶ月で5凸できるんだなっていうことに気づきましてですね。今のところ旧選手を持ってて強いのが、カゼミロとチアゴシウバなので、ちょっとこの2人もね、今5凸してもいいかなみたいなね、そんな感じになってるんですよね。まあ、それはおいおい考えていきたいと思います。というわけで、クリスティアーノ・ロナウド4凸でした。まあ、このようにね、無課金だったり、まあ、美課金だったり、初心者さん、復帰組、こういう人たちもね、こういう手を使えば、まだまだ上位に食い込んでいけるので、じっくり遊んでいきたいと思います。さあ、クリスティアーノ・ロナウドもね、早く5凸したいですね。
はい、というわけで今回はこの辺で終わりたいと思います。ではでは今回はこの辺で、また次回お会いしましょう。じゃあねー。ね、こういうこれでよし寝ようなんて思わずにね、ちゃんとアースカウトで誰か取らなきゃダメね。ちゃんと皆さん忘れずに寝る前にミッション獲得していきましょう。ほらもう3万2000ですよ。もう